またまた今バズりまくってるお団子アレンジのご紹介です。皆さんこんにちは、渡辺です。今回はまたね、今バズりまくってるお団子アレンジのご紹介です。前回はね、ちょっとこうテクニックがいるお団子アレンジをご紹介したんですけど、今回のやつは結構簡単に、誰でもね、もう下手なし初心者の方でも全然できるお団子アレンジかなと思います。なので普段お団子アレンジうまくいかないという方も、形的にはね、結構すんなりとまとまるんじゃないかなって思いますので、ゴム2つ使ってこういったヘアアクセを使ってあげるとかなり綺麗にまとまるアレンジになってますので、ぜひよかったら参考にしてみてください。それでは早速動画をどうぞ。ブラシで溶かしてまとめる位置は、まあいつものように下のあたりでまとめる方がやりやすいので、だいたい耳の下あたりぐらいでまとめてゴムで結んでいきます。普通に最初はポニーテールにします。で、次にこのゴムを少しずらして、下にね若干だけずらして、真ん中に空洞を開けて、下に向かってくるりんぱみたいな感じでやっていきます。なんですけど、くるりんぱやってこの部分を通し切らず、こんな感じにして、で、毛先の部分も中にちょっと入れ込んでいきます。でもこう表側に通し切らないようにしてください。なんか中にこう入れ込むようにしてあげるとしっかり入ってくれます。こんな感じになってきます。で、全体的に毛先まで入れたら、こうまとめてもう一度ゴムで結んでいきます。するとこんな感じでお団子ができました。で、多分毛先とかもしかしたら出てきちゃってるかもしれないんで、まあ出てきててもいいですし、少しねこういじってあげたら中にこう入り込んでくれるので、結構ルーズ感が好きな方はちょっと出しててもいいかなと思います。で、まあ最後にね、こういったなんかヘアフックみたいな感じのオツをつけていくだけで、もうそんなにねほぐさなくても形的にやバランスは結構綺麗かなと思いますので、こんな感じになれば完成です。はい、ということでこんな感じでご紹介させていただきました。ちょっとおさらいなんですけど、まずは、ポニーテールに結ぶ。で、次にね、ゴムを下にずらしてくるりんぱをしていく。で、くるりんぱした時にここにね、空洞が開くので、で、全部通し切らないで、この空洞の中にゴムの部分だったりとか毛先の部分を入れ込んでいくと。この辺の空洞が開いてるところが少しこう、閉じてくるので。で、閉じてきた時に全部入ったら、一つにまとめてゴムで結ぶ。で、まあ、お好みでね、ヘアアクセみたいなのをつけてあげて、完成になります。で、ほぐさなくても結構ね、ちょっとルーズっぽくやっぱり見えたりもするので、本当にね簡単にできるアレンジかなと思います。で、前回のねものと同様に、こういったねお団子アレンジも覚えておくと、まあレパートリーとしてはね面白くなるかなと思いますので、ぜひねこのアレンジも覚えてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。